ナスってトロに変わるの。トロっとしてね。はい。すいません、洗剤ありますか？あります。どうも。上野って書いてあるの使いました。この端っこだけで。昨日一昨日使ったからさ。この最後の端はこういうふうに平らに。こういうふうに切って。そっちも入れていいよ。あとは素揚げで食べるから。じゃこれで4合だから4分。4号だからいい。4合。だから4分。だけど雑穀米入ってる時にちょっと柔らかくしたかったら5分ぐらい。はい。なるべく長いと寿司を包むのにいいんで、ちょっと斜めを少し強すぎない。ナスは全部やっていいんですか？いいよ。今4個。よくやっちゃっていい。6個。やっちゃっていい。はい。水でつけなくていいんですか？一回ちょっとつけますか？つけましょうね。はい。じゃあこっちと。はい。これ水取り替えて。水取り替えて。これ会話で。それブロッコリーのね、苦くなくて、あれだと苦いのよ。大根の。端っこ入れていいんですよね、一応ね。それはいらない？いらない。それとも蒸し料理だけ入れちゃいます。そうだね、いいよ入れて。彩りがよくもったいないから。皮だけで彩りが。そうですね。はい。さっきの端もじゃあ一緒に入れちゃおうか。これ包めないからね。じゃあこれを2のところで入れましょうか。で、そしたら素揚げしますね。目の前のもの持っていって分かった。